この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。ああリムル様、何度見ても神々しい。そんなリムル様のお姿を記録したブルーレイ、いらぬという愚か者はいませんね。そんなものは私がお見逃しなく。共に行こう今は涙拭う。寺島拓真テレビアニメ転生したらスライムだったけエンディング主題歌リインカーネイト Now on sale ランティス。新作きた！ 3D バトル RPG で登場。無職でスキルで強くなって俺と異世界生活を楽しもうぜ。魔王竜で原作俺の娘バンダイナムコ。出会わなければよかった。こんな思いをするくらいなら一人なんかじゃない。俺たちがいる。シオン、この旅はきっとあなたを解き放つ。テイルズオブアライズバンダイナムコ。いつも転生したらスライムだった件を見てくれているみんなありがとう。今日はそんなみんなにテンスラの最新情報をお届けしていこうと思うわけだが、アルジー、我がアルジー。どうしたんだそんなに慌てて。情報を提供したいという者たちが押し寄せていまして。そいつらは何者なんだ。テンスラの最新情報に詳しい情報通だと名乗っております。よくわからないけど会ってみよう。もしかしたら俺の知らない情報を掴んでいるかもしれないしな。はっ、それでは早速情報通と名乗る者たちを呼び込んでまいります。行ってきます。おっ、はい。というわけで、転生したらスライムだった件特番ゲームだ、グッズだ、リムル様だ。 MC は私岡崎美穂と、ランガ役の小林千佳弘です。よろしくお願いいたします。リムル役岡崎美穂です。よろしくお願いいたします。お願いします。この番組ではアプリゲーム一番くじ、そしてゲームセンターでゲットできちゃう商品などなど、もうテンスラグッズの最新情報をお届けしちゃいます。ツイッターでハッシュタグテンスラ特番をつけてつぶやくことで参加できるハッシュタグキャンペーンを実施中でございます。ぜひツイートしてみてください。またですね、先週よりフォロー&リツイートキャンペーンも実施しておりますので、視聴者の皆様にキャンペーンごとにプレゼントもあるのでお見逃しなく。最後まで一緒に楽しんでくれよな。お願いします。まずはアプリゲーム転生したらスライムだった件魔王と竜の建国譚、略して魔王竜の紹介からですね。魔王竜は 3DRPG となっておりまして、アニメさながらの高クオリティのバトルが楽しめるのが大きな魅力です。他にも自分だけの魔国連邦を作り上げる建国体験や、原作者の伏瀬先生監修によるゲームだけのオリジナルストーリーが楽しめる内容となっております。
今日はな、はい、魔王竜のですね、なんとあのゲームプロデューサーをしてくださっております大西 P がですね、大西 P お越しくださってるんですよ。わ、バンダイナムコエンターテインメントの大西です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが、何やら今日は重大発表があるということで。はい、原作の布施先生監修のオリジナルストーリーに登場する自称リムルの娘シンシア役の、はい、声優さんを今日この場で解禁したいと思います。初解禁ですね。はい、シンシア役はこの方、楠木ともりさんです。すごい。では最初にちょっとメッセージ動画もいただいておりますのでご覧ください。転生したらスライムだった件、魔王と竜の建国譚、オリジナルキャラクターのシンシアを演じさせていただきます楠木ともりです。今回テンスラがすごく大人気作品ということで、ゲームという形で携わらせていただけること本当に嬉しく思いますし、シンシアがオリジナルキャラクターということで、すでに出ているキャラクターたちとどう関わっていくのかなっていうのを非常に台本いただくまで楽しみにしておりました。シンシアはディレクションとしてですね、ちょっと頭の良さというか聡明さがあったら嬉しいですという方で、話をいただいていたので、天真爛漫さや元気さの中にもちょっとこう賢さというか頭の良さが見えるようなお芝居を心がけて演じておりまして、非常に演じがいのある役で、とても楽しかったです。テンスラ好きの皆さんもこれから、このゲームを機に知ってくださる方にも楽しんでいただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。楠木さんということで、すごいですね。またまた豪華な仲間が加わってくださって、気になるキャラクターのボイスがどんな感じなのかっていうのも、はい、ちょっと映像をご用意してきましたので、ぜひご覧ください。はじめまして、リムルテンペストの娘シンシアです。いや、めっちゃ可愛かったですね。なんかアニメーションでまさか見れると思ってなかったので、ね、感動しましたけれども、ね、いや、楠木さんがね演じられているシンシアも気になるところなんですが、はい、ストーリーもゲームだけのオリジナルとのことですので、どんなお話になっているのでしょうか。先ほどご紹介した自称リムルの娘シンシアが、あの物語の中核になってくるんですが、もう一人鏡の魔女イジスという鏡の魔女ということで、鏡の中の世界にこうリムルを引きずり込んでいろいろ企みをしていくんですけれども、その鏡の中で本編とは違った姿のキャラクターがいっぱい出てきまして、あのランガとかもあのちょっと黒くなってこう敵になった、ガビルがゴジラの森の王様になった姿を見れたりだとか、ゴブタもちょっと黒くなったりとか、シロもちょっと復讐の鬼になった、そういう設定 の、はい、あの姿になって、うん、本編とは違ったイフストーリーが見れるようになっていますので、はい、ぜひご覧ください。すごい、はい、めっちゃ気になりますね。うん、バトル以外にも建国っていうモードがこれこのゲームあるらしくて、うんうんうん、そこもね、あの大きな魅力の一つということなんですが、街がどんどん大きくなっていくっていう体験もこのゲームの中でできるようになっていますので、ぜひそのところをまずは小林さんにちょっとプレイしてもらいたいなと思っております。いいですか、お先に。まあしょうがないな。どのキャラなんじゃあちょっとリムルじゃなかったはい、じゃ あの早速プレイさせていただきたいと思います。街をこうちょっとリムルになって歩いていただければと。おこうこのように。お、はい、かわいい。お上手です。早っ早っ。我が主いましたよ、早速私がいましたよ。マークを押していただければ、はい、話しかける。我らの種族は善にしてこ、同胞皆あなたへの忠誠は揺るぎませぬ。いい子や。ちょっと今不自然にあのスペースが空いてると思うんですけど、ここに建物を建てたいと思うので、ちょっと建国に、はい、パートに移りたいと思います。そうか、建国だこれが、はい、そうか。リムルのイオリというものをちょっと今日は建てていただきたいな。リムルのイオリ、はい、かわいい。じゃこの建てるを押せば、はい、よろしく押していただいて、あ、これを押せばいいですか、はい、このマーク光ってるやつ押してください。あ、できました、ね、お立った。すごい一瞬で、はい、先ほどなかったところにリムルのイオリが。あ、本当だ。リムル様ごめんね、ちょっと無視しちゃって。ある今ごめんね、無視しちゃって優しい。村から町へ、こう町から大都市へみたいな形でどんどんあのこの村をまさに建国、はい、ね、発展させていただければと。それでは続いて岡崎さんに捕食バトルというものに挑戦してもらおうと思っております。わかりました。敵を捕食できたら現在行っている事前登録でもらえる報酬をいいものにしたいなと思っておりますので、ぜひやっていただければと思ってます。頑張ります、はい、でこちらでパーティーを設定したので出撃と、はい、形でお願いします。あ、でも心強いパーティーですね、はい、あ、すごい。ランガもいるし、お、尻尾振ってますよ嬉しいのかな。出現しました。お、はい、誰ですか。
あ、君ですね。おお、捕食といえばこれは何リートさんですか。これはイフリートさん。ありがとうございます。何リートさんって何ですか。同じキャラクターの絵柄か同じ色の手札を選べばバトルが進むというふうになっておりまして、うんうん、発動、はい、対応策はこれならどうだ。この、 攻撃をすると上の捕食成功確率と呼ばれるゲージがこうどんどんと貯めていくんですね、はい、捕食が成功できる確率が高くなるというふうになってます。よし。でシュナが必殺技を打てるようになっているので、うん、シュナを選んで、はい、ランガさんをちょっと選んでいただければ。なるほど。私だってやれるんです。あら、かわいい。こんな時でもかわいいですね。お、ちょっといい感じに溜まってきました。いいぞ。いきますね。はい、いざ、ファイラン見せてやろう。あら、お怒りですね。お怒りですよ。お怒りですよ。お怒りや。お怒りですよ。この勝利を。あ、シモです。かわいい。なに、かわいいな。あ、でもちゃんと溜まってきてるゲージが、はい、おー。じゃあちょっと次捕食してみましょうか。あ、これか、これか。あ、それです。捕食者を発動しますか。イエス。え、これどうなんだろう、どうなんだろう。捕食できるかできないかが結構ドキドキする演出になってます。できないこともある。できないこともあります。なるほど。すごいこれ演出。お、できた、できた。あ、できた。捕食の解析結果です。はい。すごい。スコアランク、めちゃめちゃ最高ランクの評価が出ました。で、捕食すると、うん、スキルを得られることができまして、こう獲得したスキルでこう仲間を強化していくというふうな、ケンセラならではのシステムも入っております。なるほど。じゃあどんどん捕食できるならしてった方がいいということですね。かわいい。なんかよかったね。かわいいね。はい、ということで見事成功でございます。すごい。めちゃくちゃすごくなかったですか。なんか綺麗すぎてびっくりしました。綺麗だし、うん、楽しいし、楽しいし、すごいです ね。ありがとうございます。岡崎さんにチャレンジに勝っていただきましたので、はい、皆様にガシャチケットを、お配りしたいなと思っています。やりましたね。やりました。魔王流のオープニングは寺島拓磨さんによります書き下ろしの楽曲となっております。豪華や、はい、そして映像も8ビットさんが制作したオリジナルのアニメーションとなっておりますので、楽曲とともに、ぜひお楽しみください。2名ですね、もう。はい、そしてそして、こちら東京ゲームショウに出展することが決定しておりまして、うんうん、魔王流の紹介の、うん、番組をやらせていただきたいなと思っております。すごい。岡崎さんにも、はい、またゲストとして来ていただいたり、はい、わかりました。あとミリの役の日高さん、はい、そしてガビル役の福島さんに来ていただくというふうになっております。楽しくなりそうですね。はい、ただいま事前登録受付をしていただいております、うん、はい、この数字まで、事前登録数がいきますと、うん、豪華なプレゼントが、もらえるようになっておりますので、ぜひぜひ、事前登録のほどよろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。ぜひぜひ皆さんも魔王流をプレイしてくださいね。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。世界ネ